タレチャポン次いきますよ。今両方とも4本ともね、塩振っちゃったから塩振っちゃったから、ということでほらいい色に焼けてまいりましたね。この刺す時にですね、このね幅が揃うのがポイントです。たまにこの真ん中がキュッとちっちゃくなっちゃったりしてるとなんかちょっとねいびつでしょう。こういう風に刺すのがポイントです。ということでいただきます。これはうまいと思うよ。うん、おいしいね。もう少しさ米も出ちゃうと思います。おいしい、うまいでね。この後はねタレ焼きいってみましょう。まだまだネタの焼き鳥はありますから。すいませんすいません、2本目いただきます。やばいっす。ちょっと氷入れないと危険危険。なので乾杯ああ美味しい。はい、こちらネギマでございます。もう2杯目。もう顔がね結構赤くなってきたんじゃないかと。これはもうねちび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 焼き鳥食いながら止まんないよこれね。であと2本焼いて次にタレ焼きいきますか。タレ焼き今作ったこれね結構さっと終わっちゃうよこれ。鶏肉楽しくなってきたね。うん、ビールをキャンプの時に飲むって思ってからこういう居酒屋メニューっていうかねちまちまやりたくなっちゃってさ。米いきますか。もう10分経ったかな、火消えてから。これ人数いたら楽しいよね。あと焼き鳥パーティーやったりとか焼肉パーティーやったりとか、あとね人数の時にね僕あれ作りたいんですよ。外でローストビーフ肉の塊買ってても一人で食べきれる勇気がなくてね、僕のローストビーフを誰か食べてください。本日のメスティンタイムでございます。お米は自動炊飯されているのかどうか。ではオープン。おー見てこれ夢ピリカ。めっちゃうまそう。めっちゃうまそうです。ほらちょうどいい感じに。いやこれもう自動炊飯だからね。さあちょっと食べてみようか。うまい。うんちょうどいい。でちょっと焼き鳥タレいきますか。こうつけて。はい、ほんとせっかく作ったタレじゃなくてよかったよ。でタレ焼きタレ焼きタレ絶対うまいよこれ。秋葉くんちの特製タレいい音鳴ってるね。そしてまたもう一回タレにつけて焼き鳥もタレつけてもう一回焼く、ね、これで焦げ目がつくぐらいまで頑張るよね。ほらだんだんねこう焼き鳥さんもどうですか。タレ焼きいい感じで焼けてきたでしょ。またタレつけてシャッシャッシャッシャとねタレ切って焼く。タレつけた後はね焦げやすいからまめにひっくり返す。一人でやできた。どうですかタレ焼き。このぐらいまでじっくり焼くと結構タレの味が染みてきてんじゃないかな。ではいただきます。いただきます。うまい。もうさっぱりしたタレがうまいねやっぱりね。子供の頃から食べてる味というか、
500、100、100、300、300グラムね。だからもっと量少なくする場合には、その割合でね、減らしていけば。で、甘いのが好きだったら、そこに、だとね、チャーシュー作るときとかね、うなぎ焼くときとかね、それからカツ丼するときのちょっと地入れたりとかね、いろんなものに使えますから、これ、地が。ね、うまいね、これ。タレ焼き。醤油、酒、ザラメ、あとみりん。みりんはね、こう焼いたときに、みりんなんで入れられるかというと、焼いたときに、ちょっと見えるかな、テリテリになるのよ。ツヤが出るの。これはみりんだから。角煮もいいね。あと煮物やるときのベースにも使えます。だからこう、テリテリして、ツヤする感じで見せたかったらみりんを入れるという感じです。だからお酒だけ200でもいいのよ、当然。普通のでもいいよ、こういう宝本みりんみたいな。そういうのも全然大丈夫です。酒とね、当然ね、酒と、それからみりんにね、こだわるとね、結構味のね、ちょっと違うのができるんですけど、醤油、あとはね、醤油だよね。一番、入ってるの醤油でしょ、500で入ってんの。醤油のね、今回は普通のね、醤油使いましたけど、キッコーマンの。あれも醤油にこだわるとね、結構タレの味が、コクが出たりとかね、茶色いザラメの方がいいの。入れるんなら。でも、なかなか売ってるとこも少なくなってたから、茶色いザラメ。それが手に入んなかったら塩ザラメで。おばあちゃんはね、ずっとね、茶色いザラメ入れてた。サラサラ系のタレが好きか、ドロッと系のタレが好きかで好み分かれるんで、ベースこれだけ作っとけば、小出しにして、トロトロの系のね、時でもできるし、例えば旦那さんが、ちょっととろっとした方が俺好きなんだよなって場合は、少しこれにとろみつけるために小出しにして、鍋で水溶き片栗粉でやってやれば、それをつければね、とろっとしたやつできますから。じゃああんまり甘さが好きじゃないんだよなって場合は、これベースにして、小出しにして、ね、醤油とか酒とかみりんとかちょっと足してやれば、そう、基本形から進化させればね、いろんな応用効きますよ。そう、照り焼きもいいの。照り焼きも。じゃあ、言ってみればこれだってさ、照り焼きみたいなもんじゃん。少しずつつけて焼くから。だから、照り焼きとかもこれで大丈夫です、全然。さあ、もうあらかじめこれにもう、とろみつけちゃった状態で作ると、潰していかないでしょ。そう。だから、よく言う、秘伝のタレっていうのはそれで作るの。これに、例えば、少なくなってきたら、そこに継ぎ足しでまた作って入れるの。ほんで、こう、何本もやってると、秘伝のタレっていうのが、まあよく言われる秘伝のタレってやつね。で、生の焼き鳥だから、例えばこう焼いてて、まだ生状態のやつつけると、雑菌が混じっちゃうから、ある程度、こう焼けてきて、最後の仕上げぐらいで、結局タレ付けするでしょう。焦げるから。なので、焼いた状態でいけば大丈夫です。全然大丈夫です。冷蔵庫でもね、日持ちするから。ちょっと皮焼いちゃおうかな。塩で。塩だからこっち側だ。やべ、たまんねえな、これ。これを贅沢と言うんだろうね。で、こうさ、時間を気にせずっていうかさ、ちんたら食うのがいいんだよね、やっぱり。東京にいる時とかさ、食ったら仕事とかさ、食ったら何かしなきゃいけないって考えちゃうからさ、そうするとこう、飯もさ、こう、早くなっていくじゃん。だってこうやってね、時間があるのを楽しむってのもいいよね。本当に。手前と奥とであれだね。あともう焼き鳥ねえじゃん。俺そんな食ったっけ？鳥2枚分だぜ、これ。てってれー。
やべえ、もう一本あるよ、ビールが。だからもうこういうキャンプの時しかね、飲めないからね。やべえ、これ今日はもうビデオ編集もせず、もう撮ったデータの整理もせず、寝ちゃうよ、これ。開けちゃう？開けちゃう？もう誕生日だからね、3本ぐらいいっちゃってもいいかな。開けちゃった。ねえ。開けちったよ。でさ、なんだろう、不思議だよね。飯を食う時ってさ、一人前でさ、それでお腹いっぱいになっちゃうじゃん。なんかこうやってさ、居酒屋形式でさ、こうやってやるとなんか、ちまちまやってるとさ、まあ時間も長くなるけど、だから親父の晩酌は長いってこれだよね。本当にちまちまやって。ねえ、食べていくという。ビールでびちゃびちゃだ、この薪が。ねえ。よいしょ。本当に片付け明日になりそうだな。雨降らなきゃいいけど。感謝してますよ、そりゃ。もちろん。お店をね、面倒見てもらって、勝手に僕が作ったお店なのに。素敵な夫婦？わかんないけど。まあどうせビデオ、そんなにこのシーンはね、恋バナなんてとてもじゃ YouTube に載せたくないからね。バチバチっていう音もいいね。でもね、なるべく言うようにしてますよ。やっぱり男はね、なかなか言葉に出さないけど、やっぱりこう休みの時になるべく2人で出かけるとか、口に出して言わなきゃ分かんないことがね、いっぱいあるから、たまにね、前回みたいにキャスやりながらでも一緒に乗ってどっか出かけることがあれば、それでね、やっぱり分かってもらうしかないよね。いや、なんかなるべくね、恥ずかしいながらでうまくは言えないけどね、言うようにはしてますよ。やっぱありがとうって言わないとどうにもならないもんね。ほとんどがね、東京にいる時はね、なるべく一緒にいるようにしてるし、一番最後こう店終わった後に夜中に飯食うんですけどね、その時にね、なるべく2人で食うようにしてますよ。今はね、長女も結婚して、真ん中の男の子も彼女ができてね、そっちに入り浸りだし、もう大学生だし、そして末っ子はね、やっぱりもう高校3年生だから、受験勉強もあるし、なかなか親と一緒にね、何かするってのは少なくなってきたんで、あとは残された2人がね、佐野奥がね、一番信用してくれてる点っていうのはね、やっぱりね、裏切らないことですよ。本当にオフパコとかね、そんなことしてたらね、絶対にバレますから。だからそういうことを絶対にしないって決めてれば、まずね、自分がちゃんとそういうとこね、示せばですね、もうすぐ銀婚式の方が僕22で結婚だから、今24年目だね。結婚して24年目になるんじゃない？今日で。そうだからね、絶対ごまかせないよ。で、僕携帯にロックとかもかけてないしね、勝手に見てって感じだし、で旅で知り合った女性とかはね、全員きちんと紹介できることをやっぱり決めてるんで、そう考えるとまあ口ではね、キャスではね、いろいろとエロネタから何から言ってますけども、行動にしないと。だから絶対にね、旅の最中にね、言えないことを作らないってことだよね。僕ができることってのは。
でまたうちの様奥もね、言えないことはしないだろうと信じてますし、まあ信じるしかないからね。でもやっぱり夫婦二十何年もやってれば、例えばね様奥が浮気し始めればね絶対わかるし、それが感じないんだからやっぱり、そう信頼関係信頼関係。そうだね。あとね、洋服が変わったりとかね、身につけるものが変わった。あとね、携帯をコソコソし始める。コソコソし始めたらやっぱりアウトでしょ。勘でわかる。絶対ね、無理だよ、女性をごまかすのは。だから、そういうことを一切作らないと。で、あと、まあ僕はきなりキャスやってるし、なるべくそのね、キャスやって、身の潔白を証明していかないと。そういう努力だよね。でやっぱり女性とねいろいろ知り合う機会も多いですけど、全部様奥に紹介できる。男と違ってね、女は怖いよ。絶対ごまかすのって無理だよ、絶対に。だから変にごまかしたりせずにそういうことしないと。それだけですよ。まあね、僕の場合モテないからね。いや監視はしてないよ。監視はしてない。あんまりね見てない。このキャスに関してもたまにね美味しいところでがっつりぶっこんできますけども、そのねあんまりこの間言ってたもん。見てるね、暇の時に見てるけど、なるべくコメントしないようにしてるって。でここぞ一発の時だけ入れるって言ってた。その方がね盛り上がるでしょって言ってた。でまあ営業中は一切見れないからね。であとはね、まあネタ的にサマオクをいじることはあっても悪口にならないように、まあなるべくね僕いろんな人をいじるけど、悪口にならないようにと、要は本当のディスりにならないようにと、それだけはねやっぱり気をつけてる。そこはやっぱり気をつけなきゃいけないとこだからね。どんなにこう仲が良くても本気でね、例えばとびちゃんとかねエクサンさんとか本気でディスり始めたら喧嘩になっちゃうからね。まあそういうとこかな。キャスでもやっぱり気をつけてるよ。コタコさんとかいろんな人いじってるけど、こう悪口になっちゃいけないっていうのね。だから宗男のこともよくいじるけども、やっぱりこうそういう宗さんのイメージを悪くするようなことは言わない。お前そこまで言って大丈夫かよとかね。だからこの間とびちゃんをね岡山で置いてけぼりにしたのも、あれも信頼関係なきゃできないからね絶対。だから冗談が分かってもらえるっていうかね。でとびちゃんはね、よくとびちゃんと一緒に行動してることも多いし、よくいじることも多いんですけども、彼はね配信者じゃないんですよ。配信者じゃなくてすごくね僕のこのキャスの盛り上げをねすごく考えてくれてるんですよ。ね、だからいろんなことにね付き合ってくれるっていうか、そういうとこではね本当感謝してるし、多分ね今の若さんとかとびちゃんとか X1 とかデコちゃんとか、多分一生もう友達だよね。会うことは少ないかもしんないけど、なんかねそんな感じしますよ。だからそうしていかなきゃいけないし。配信の時はねめちゃめちゃ気遣ってる。とびちゃん自身がねあんまりこう喋る人じゃないんですよ。どっちかっていうとね無口系なんだけども、いろんなことでね協力してくれるから。でねデコちゃんのこともねたまにこうドラえもんドラえもんっつってねいじるけどさ、いろいろね裏方で協力してもらってるしね。今日ここのねキャンプ場
いろんなところを調べてくれて、ここどうですかって言ってね、調べてくれたのは X1 とデコちゃんだし、いろいろ情報もらって、じゃあ徳島じゃないけど行きますかみたいな感じでね、キャンプすることになって、僕の大好きなこうして焚き火をしてるわけですよ。さあ、人間一人じゃ生きらんないけど、このねキャスもね結局ね一人じゃできない。リアルに会って仲良くなってっていう付き合いってね少なかったんだよね。キャスやるまではね本当に僕も仕事ばっかりだったんで、レビューなんてみんな室内でしょ。まあ利害関係のないお友達がいっぱいできていくと本当にねキャス様々だよこれ。そう、焚き火がね、これやっぱりね焚き火がなせる技だよね。そうそう、本当に人は火を見て火をいじくり回しながら語り始めるんですよ。でもねこういう時間も必要だよね。やっぱりたまにはねこれもいいですよ。これはね貴重な時間ですよ。こうやってしんみりする時間っていうのは楽しいよね。こうしてる時間がいいよね。はい、ということで今ボーボーと燃やしていますけども、なんかねキャンプ3回目にして思ったことは、この今真っ暗なんですよ、このね焚き火の火以外が。だけど結構ね周りがね見えてきた、目が慣れてきたっていうか、なのでだんだん暗いもね怖くなくなってくるんではなかろうかと。火が消えちゃうとねどうなるか分かんないんですけども、今日は誕生日で、今までと全然違うイレギュラーな誕生日、そしてキャスでものすごくお祝いをしていただきたいということで、充実したね忘れられない誕生日になりました。なのでこれからこの焚き火燃やし尽くして寝たいと思います。おやすみなさい。おはようございます。今朝の8時ぐらいです。昨日ですね、ぐっすりと寝られたんですけども、途中暑くてね、このテントのですねこのフライシート見てください。これ結局ね結構開けちゃいました。で風通しが悪いからね中が蒸れるんだよね。だからこうやってメッシュのところから風が入るように、雨降らないだろうということで、上げてしまいました。はい、こちら側もがっつりでございますね。風通しがあったら少しね、寝られるようになったんですけども、結構暑かったですね。今起きてですね周り見ると結構ね漁船がずっと動いてた、いろいろガタガタガタと音がしていたりと、それ以外はね、静かなところです。本当にねいい感じのテントサイトです。でこれからいろいろ片付けてですね撤収をしたいと思います。